私が知っているすべての生命を深く尊敬し尊重する心で拝みます。自らを蔑み、自らにある悪い性品を納め拝みます。自らの利益を優先させる利己心を下ろし拝みます。私と相手が差別なく貴重で平等であるという心で拝みます。絶え間なく起こる欲の心を節制する心で拝みます。怒り、腹を立てる心をそのまま見渡し、忍耐する心で拝みます。身体と心で精を尽くし、自らを振り返る心で拝みます。真の自分を探し、内面を成長させるための修行の心で拝みます。愚かな心を治め、知恵の心が生まれることを願いながら拝みます。険しい人生の道のりに耐え、耐え抜いた自分を褒めながら拝みます。悪いことを遠ざけ、良いことを近くにする自分に感謝しながら拝みます。今の自分があるようにしてくれた世の中のすべての因縁たちに感謝しながら拝みます。両親の愛の終わりがないものであり、その大きな恩恵を拝みます。私を導いてくれた世の中のすべての師匠たちに真実の心で拝みます。人生の険しい道で苦楽を共にしてきた友人と同僚たちに感謝の心で拝みます。私をこの世の中に存在するようにしてくれた
先祖方の恩恵を拝みます。生命の源泉となる空気と水、自然と宇宙の限りない恩恵を拝みます。私の度が過ぎる欲心が怒りを起こしていないか振り返りながら拝みます。愛すると言いながら執着し苦しめていることはないか振り返りながら拝みます。自分が正しいという傲慢心で他人と対立する心がないか振り返りながら拝みます。欲心に目がくらみ他人に被害を与えていないか振り返りながら拝みます。相手の心を誤解し悪く受け取る製品がないか振り返りながら拝みます。自分の考えのままにしようとする心のために傷つけた人はいないか振り返りながら拝みます。虚しい虚栄心でおごることがないか振り返りながら拝みます。節約して使えるにもかかわらず、むやみに浪費していることがないか、振り返りながら拝みます。間違った行動をしても、合理化することに慣れていないか、振り返りながら拝みます。簡単に言って約束を守れないことがないのか振り返りながら拝みます。過ぎた過去に執着して自らを苦しみに陥れていないか振り返りながら拝みます。来てもいない未来を心配し自らを束縛していないか振り返りながら拝みます。自分自身の名誉のために他人の名誉を踏みにじることがないか振り返りながら拝みます。
肯定的な心よりも否定的な要素だけを探す心がないか振り返りながら拝みます。困難を克服していくことよりも蔓延する恐怖に支配される心がないか振り返りながら拝みます。最善を尽くすときにかなわないことがないという心で拝みます。高価な宝石くらいに貴重な自分自身を愛し世話する心で拝みます。見返りを求めない心で伏せをしながら生きることを誓い拝みます。人生で経験する数多い事件と恐怖はしばしとどまってから行くことを知ることを拝みます。私の一日が毎日良い日、良い人、良いことで広がることを信じ拝みます。蒔いたものを得るため良い種を蒔く人になることを願いつつ拝みます。抵抗する心を捨てて自分がまいたことを謙虚に受け取るために拝みます。小さいことに満足しどんなに小さなことでも最善を尽くすために拝みます。一生懸命に仕事をして正直に生きる人生を歩むために拝みます。どんなに小さな約束であっても破らずにしっかりと守るために拝みます。人々が非難したり蔑視しても真の道をしっかりと歩むために拝みます。自分の意思と合わない人でも排除せずに優しい隣人として考えるために拝みます。過去と未来にとらわれずに今この瞬間に目覚めるために拝みます。
家族だけに向かう執着の代わりに、慈悲と愛の心が広がることを願いつつ拝みます。広い心で他人を包容できる心が広がることを願いつつ拝みます。今日することを伸ばさずに、瞬間ごとに情熱を出すことを願いつつ拝みます。時間を無駄に浪費せずに、今この瞬間最善を尽くすことを願いつつ拝みます。怠けずに、なそうとする目標に向かい、最後までやることを願いつつ拝みます。私が犯した間違いを認め、弁明しない人になることを願いつつ拝みます。どんな問題でも回避せずに、勇気を持って向かう人になることを願いつつ拝みます。慣れたことに安住するのではなく、常に新しいことに挑戦する人になることを願いつつ拝みます。間違ったことには即座に「すみません」と謝る謙虚な心を得ることを願いつつ拝みます。人生の瞬間ごとに余裕を持って笑うことのできる心が成長することを願いつつ拝みます。自分が会う人に安らぎを与えれる人になることを願いつつ拝みます。大変な隣人を助ける寄付に真心尽くして参加することを願いつつ拝みます。世の中がどんなに混濁して暗くても、超然とし明るくすることを願いつつ拝みます。逆境や災難でさえも幸福の機会にできることを願いつつ拝みます。望んでいることが簡単になされなくても、
絶望しないことを願いつつ拝みます。自分に与えられた課題から逃げずに、道理に従って受け取ることを願いつつ拝みます。人と付き合う際、利益を望まず義理と謙遜で付き合うことを願いつつ拝みます。濡れ衣を着せられても恨まず、自らを振り返る機会とすることを願いつつ拝みます。体が病気になれば、あえて薬と知り、反省する機会とすることを願いつつ拝みます。憎しみと嫉妬の感情を捨てて、感謝と愛する心で生きることを願いつつ拝みます。心細さと寂しさの感情に染まらず、喜んで生きることを願いつつ拝みます。不安と恐怖の感情に振り回されず、静かで平穏であることを願いつつ拝みます。危機の瞬間にも慈悲の心を失わないことを願いつつ拝みます。意図しないことに直面しても、謙虚に受け取る心を持つことを願いつつ拝みます。権力と物質の無常さを悟り、儚いこととして苦痛を受けないことを願いつつ拝みます。優しく慎重な言動で他人の人生に役立つことを願いつつ拝みます。人間関係において偏見を捨て、常に新しく有益な出会いとなることを願いつつ拝みます。誰一人阻害されないように配慮しながら、共に楽しく仕事ができることを願いつつ拝みます。どんな場所でもよく和合して、世の中を
円満に生きていくことを願いつつ拝みます。自分の名誉が高くなることよりも、他人の名がより光を発することを願いつつ拝みます。自分が持つ能力と技術を必要とする誰かに分け与えることを願いつつ拝みます。愛していた人が自分から離れることになっても、共に過ごしたすべての時間に感謝しながら拝みます。執着する感情を捨てて、そのままを見通す心を持つことを願いつつ拝みます。自分と見解が異なる人の言葉を静かに聞き入れることを願いつつ拝みます。隣人と対立せず、配慮と調和の中で平和を願いつつ拝みます。下ろす時が来れば、下ろすことができる知恵を持つことを願いつつ拝みます。自分の命は貴重なものであり、むやみに扱ったり責めたりしないことを願いつつ拝みます。もてなしを受けたい心を捨てて、どんな場所に行っても本分を守ることを願いつつ拝みます。いつでも優しい言葉で平和を与える人であることを願いつつ拝みます。どんなに悪い条件の中でも心に余裕を持つことを願いつつ拝みます。腹立つことにあっても乱暴に行動せずに、悠然とした態度を持つことを願いつつ拝みます。苦難の瞬間に弁明したり他人のせいにしたりして卑屈にならないことを願いつつ拝みます。他人を悪く言わずに称賛を通し激励する心を持つことを願いつつ拝みます。
他人の短所よりも長所を世の中に示し、その人が成功することを願いつつ拝みます。他人の苦痛が自分の苦痛であることに気づき、他人の幸福を願いつつ拝みます。他人の失敗と成功を共に悲しみ喜ぶ心で拝みます。世の中のすべての苦しむ人々が病気から抜け出し自由になることを願いつつ拝みます。道を失い迷う人々が正しい道に出会えるように願いつつ拝みます。世の中の貧しい人々が窮乏から抜けれるように願いつつ拝みます。世の中のすべての存在たちが飢餓や病気、戦争から解放されることを願いつつ拝みます。世の中のすべての人々が正しい師匠に出会い大きな知恵を得ることを願いつつ拝みます。世の中のすべての人々が職場と社会で素晴らしい指導者に出会うことを願いつつ拝みます。世の中のすべての人々が安らかで和やかな家庭を持つことを願いつつ拝みます。良いことをしようとする人々の願いが一日でも早く達成されることを願いつつ拝みます。就職を願う人々が働き場を得て成就とやりがいを感じることを願いつつ拝みます。青少年たちが真に自分を幸福にする道を探すことを願いつつ拝みます。一滴の水にも天地の恩恵が込められていることに感謝する心で拝みます。Thank you.
つの穀物にも万人の労苦が込められていることに感謝する心で拝みます。他人と自分を分離する小さな壁を越え、一つに共鳴する広い心に拝みます。拝みながら感じる豊かな今この瞬間に感謝しつつ拝みます。自分の中の深いところから光を発する真の聖品に向かい拝みます。世の中のすべての人々の内面で光を発している真の本性に向かい拝みます。今捧げた108杯がすべての生命に対し知恵と自由の種になることを願いつつ拝みます。